私はゆり。今まで辛いことも多かったけど、婚約者、マサトとの結婚を控え、幸せの絶頂にいる。ゆり、両家の顔合わせいつにしようか。俺の両親も早くゆりに会いたがってるんだけど。あ、そのことなんだけど、実は私の両親も亡くなってるの。そうだったんだ。もっと早く言わなきゃいけなかったね。兄が私の親代わりだから、顔合わせには兄に来てもらってもいいかな。もちろんだよ。じゃあお兄さんに都合聞いておいて。うん、わかった。私はとっさに嘘をついてしまった。私の両親は死んでいない。私にとっては死んだも同然というだけだ。私は4人兄弟の2番目だ。兄と弟と妹がいる。母はシングルマザーで、父親は物心ついた頃からいなかった。だから顔も名前も知らない。あの頃生活は苦しかったけど、母は優しくて家族5人幸せだったと思う。ただ他の家庭と違ったのは、母がとっかえひっかえ彼氏を作り、知らない男の人が入れ替わり立ち替わり家の中にいたことだろう。そして私が小学5年生の時、母の見てはいけない一面を見ることになる。ただいま。あ、また知らない男の人の靴。お母さん、また彼氏ができたんだ。じゃあ4人とも父親が違うのか。すげえな。別にいいでしょ、ちゃんと育ててるんだから。恋をしたら後先考えられないのよね。今はあなたに夢中よ。俺もお前のことを愛してるぜ。4人とも父親が違う？じゃあお母さんはお父さんと恋をして私を産んだ後に、弟と妹のお父さんたちと恋をしたってこと？もしかして、お母さんが私のお父さんのことを裏切ったの？優しかった母のイメージがガラガラと音を立てて崩れた気がした。そして数日後、お母さん、お母さん。ねえお兄ちゃん、どうして泣いているの？お母さんはどこに行ったの？ねえお姉ちゃん。母はわずかなお金だけを家に置いて、いよいよ帰ってこなかった。急な外泊は今までもあった。でももうすぐ1週間。お金の残りもあとわずか。私たちは捨てられたのだ。一番下の妹は母に捨てられたこともわからないほど幼かったのに。畜生。たったこれだけの金でどうしろってんだよ。大丈夫だ。お兄ちゃんがお前たちのことを守ってやるから。とにかく稼がないとな。お母さん、今どこにいるの？どうして私たちを置いていったの？寂しいよ。お母さん。当時中学生だった兄が私たちを守ろうと新聞配達を始めてくれたんだけど、やっぱり子供たちだけではどうすることもできなかった。私たち4人はバラバラにされ、高校までを施設で過ごし就職した。私たちが施設でもぐれずに育つことができたのは、多分お兄ちゃんのおかげだ。月に1回は家族会を開催してくれて、それだけで私には家族がいるんだと思えて安心したし、お互いの悩みも言い合える仲だった。とは言っても、全員腹違いの子供というのは私だけが知っている話。記憶の中の母は優しい笑顔を浮かべているが、私たちを裏切り、捨てたことは未だに許せない。父親は顔も名前もわからない。だから私の両親は死んだも同然なのだ。もしもしお兄ちゃん？私今度結婚するんだ。それでお兄ちゃんに両家の顔合わせに来てほしいんだけど。おー、ゆり、おめでとう。わかったよ。ちょっと泣いちゃいそうだ。なんてな。それより、ちょっと言いにくいことがあって。
お兄ちゃんどうしたの？なんだか元気ないね。ゆり、実は母さんから連絡が来たんだ。お前に会いたいって。ちょうど3日前くらい。お前にどう切り出していいかわからなくて、俺からは連絡できなかったんだけど、結婚となるとやっぱり考えないといけないよなと思って。お母さんが？今さらどうして？え？知らないよ。どうせ金のことじゃないの？あの人男はたくさんいたけど、自分で働くことはしなかったし。ゆり、会うか会わないかはお前が決めろ。相談は乗るから、いつでも連絡してな。私たちを裏切って捨てたお母さんが、私に会いたがっている？ゆり、今お母さんって、お母さんは亡くなったんじゃなかったのか？ごめんなさい。私はあなたに嘘をついたの。実は、私はマサトにすべてを打ち明けた。マサトは静かに聞いてくれた。絶対に会いたくない。私たちを捨てたのよ。ゆり、そんな大変な生活を送っていたとは全然知らなくて、ごめんな。でもいいのか？会わないと後悔するんじゃないのか？ずっと会ってないんだろう？せっかくだから会ってみてもいいんじゃないか？脳裏に母の優しい笑顔が浮かんだ。どうして母は私たちを捨てたのだろう。私の父は誰なのか。これを逃したらもう父のことを知ることはできないだろう。散々悩んだが、私は結局母に会うことに決めた。再会の場所として指定されたのは有名なホテルのラウンジだ。マサトと兄も心配して一緒に来てくれた。緊張する。お母さんに会ったらなんて言えばいいんだろう。もしかしてゆり？大きくなったわねって当たり前か。あら、タクも来てたの？イケメンになっちゃって。あれ？その横にいるイケメンは誰？ゆりの彼氏？明るく手を振りながら初老の女性が近づいてきた。記憶の中の美しい母とは似ても似つかないその明るすぎる態度と姿に兄と私は眉間にシワを寄せた。お母さんってこんな感じだったっけ？いやね、もう久しぶり。元気してた？いきなりいなくなっちゃってごめんね。母さんもそれはそれで大変だったっていうか。でも元気そうで安心した。といきなりの破天荒ぶりに怒る気にもなれない。そして母も隣には見知らぬ男性がいた。私はその人を見た瞬間、キュッと心臓をつかまれたような気がした。私、この人に会ったことある？君がゆりさんかい？はい、そうですけど。やっと会えた。すまなかった。聞かなくてもわかった。この人が私のお父さんだ。私も溢れる涙を止めることができなかった。もしかして、お父さん？すまなかった。つい最近まで知らなかったんだ。ずっと寂しい思いをさせてしまったね。恵美子のやつにようやく白状させて、無理言って呼んでもらったんだ。会えてよかった。これからはできる限りのことをするから。施設に入り家族に会えず、ずっと寂しい思いをしてきた。それが父の言葉で救われた気がした。もう顔を上げてください。お父さん、実は私ね、結婚するの、今度。だから、今すごく幸せで。結婚？おめでとう、ゆり。こんなべっぴんさんになっちゃって、私に似たのね。
今日という日ほどあんたを産んでよかったと思った日はないわ。あんたは親孝行な娘よ。さ、娘に合わせてやったんだから。早くちょうだい。養育費。母の言葉に私は血の気が引いた。この人は私を出しに使ったんだ。この人が私に会いたがったのは、お父さんからお金をもらうためだったんだ。なんでいきなりお父さんが出てきたかはわからないけれど、お父さんは本当に私の存在を聞かされていなかったんだ。さっきの言葉は嘘じゃない。私にはわかる。養育費ってどういうことだよ。もう10年以上会ってないじゃないか。俺たちがどんな思いで今まで生活してきたと思ってるんだ。たく、この人はあなたの父親じゃないの。だからあなたには関係ない話よ。黙っていなさい。わかってるよ。俺たち全員父親違うんだろう。でもな、ゆりは俺の大事な妹なんだよ。黙っていられるか。お前は俺たちを捨てて、男と出て行ったじゃないか。お兄ちゃん、全員父親が違うって知ってたんだ。なんだって？男と出て行ったって？おい、話が違うだろう。お前がずっと育てて、今は成人したから違う家に住んでるって話じゃ。ふん、でも途中まで育てたのは事実でしょ？それに、この人は大手企業の役員よ。こんなホテルのラウンジだって貸し切りにできるくらいのお金を持っているの。だからいいのよ。さ、話は済んだでしょ？早く養育費ちょうだいよ。子供の前でよく恥ずかしげもなく。それに養育費の話はここですべきことじゃないだろう。悲しみも怒りも感じられないくらい心がしんしんと冷え切っていった。そうだ、私にはお母さんはいない。私のお母さんは亡くなったんだ。お母さん、お父さんにお金をもらっても無駄よ。もしもらったとしても、そのお金そっくりそのまま、私への慰謝料としてもらうから。なんですって？なんで慰謝料なのよ。はあ、よかった、俺がついてきて。お母さん、じゃなくて、あなたご存知ないんですか？育児放棄は立派な犯罪ですよ。よくもまあのこのこ現れることができましたよね。俺たちであなたを訴えることだってできるんだ。俺もゆりと同額を請求する。もちろん弟と妹の分もだ。あんたはその金をもらったら3倍の借金を背負うことになる。何よ、可愛げがないわね。あんたたちのことを育てたじゃない。途中で捨てたじゃねえか。そしてまたあなたはゆりを傷つけた。これも慰謝料として追加しようかな。ゆりを産んでくれたことには感謝しています。でも、あなたがしたことは決して許されることではないんですよ。私はその光景を見て、ずっと抱えていた胸の孤独が、すっとなくなっていくのを感じた。そうだった。私は一人じゃない。私には大切な家族がいるんだ。っていうかあんた、婚約者って言ったって、血のつながらない他人じゃない。私が母親よ。ゆりを産んであげたのよ。子供は親の所有物ではありません。母親として責任を持って育ててから言ってください。もちろんちゃんと育てたわ。嘘つくな。恵美子、この話全部本当だろう？お前は俺が許さない。養育費も払わない。あとは俺の会社の顧問弁護士から連絡するよ。もちろん慰謝料の件でな。なんであなたまで？私たち仲良かったじゃない。昔のよしみだと思ってさ。もういい。お前とは二度と会わない。でも、
生涯孤独だと思っていた俺に家族がいた。それは本当に嬉しかった。ありがとう。バカ、何よ。ユリに慰謝料なんか払うもんですか。タクにだって、この親不孝者。そう吐き捨てて母、いや、あの女はどこかに行った。こっちのセリフだ。この小不幸者。二度と来るな。とにかく、あの女のことは俺に任せて。どこに逃げたって追っかけてやるからな。お父さん、怖い。結局私はお父さんを式には呼ばなかった。というより呼べなかった。お父さんが見つかったことは嬉しかったけど、全員腹違いの子供と知りながらも、父親として家族を守ってくれたのはお兄ちゃんだから。まさとさん、ゆりのことよろしくお願いします。はい、お兄さん。ゆりのことは僕が必ず幸せにします。まさとさん、お兄ちゃん、今までありがとう。ゆり、綺麗だよ、ゆり。さあ行こう。温かいまさとさんの手に導かれて、私は結婚の誓いをするために一歩踏み出した。私はあの日母と再会できてよかったと思っている。父に会うことができてから月1回は父に会っていて、旅行にも行くくらいの仲になった。父は母と別れてから仕事一本で結局結婚はできず、子供もいないらしい。両親は他界しており、生涯孤独で生きていく覚悟を決めていたようだ。父は今大手企業の役員で、その名前と写真が新聞に載ったことで、母である恵美子がお金をせびるために連絡したのが事の始まり。娘がいると聞かされ、十分な養育費を支払う予定だったらしい。だが、事の真相を知り、私たち兄弟のため母に慰謝料を請求。母はあの調子で交わそうとしたようだが、弁護士さんはプロだ。慰謝料請求書にサインをさせ、母は今はどこかの工場で仕事をしながら、夜はスナックで働くが客はつかず、昔のようにお金をくれる男性もおらずで、毎日毎日仕事に明け暮れているらしい。返済管理も全部お父さんの会社の人がやってくれている。母からの慰謝料は全部私たちのような子供がいる施設に寄付している。これは兄弟で決めたことだ。少しでもあの時の私たちのような境遇の子供たちの役に立てたらと思っている。もう一話続けてどうぞ。こんにちは。私の名前は香織。両親は私が幼い頃に離婚しました。父親に引き取られた私は、その後、父が再婚した人と一緒に暮らすようになりました。新しい母親はとても優しく、私は義理の母のことが大好きでした。しかし、再婚して半年後に父が病気で亡くなってしまい、私と義理の母親の二人暮らしが始まったのです。しばらくの間、父がいなくなった寂しさで落ち込んでいた母でしたが、時間が経つにつれて母の心の傷も癒えていきました。そして私が中学に上がる年、私に新しい父親ができました。新しい父親には連れ子がいたため、私には義理の弟ができ、4人家族になったのです。私は両親のどちらとも血がつながっていませんでしたが、初めての4人家族は本当に楽しくて、毎日が幸せでした。両親は私のことを本当の娘のように可愛がってくれ、大学まで出してくれたのです。その後、就職した会社で知り合った男性と結婚して幸せに暮らしていたのですが、そんな結婚生活からしばらくすると、実家から大変な連絡が入ったのです。なんと、55歳という若さながら、母が要介護になってしまったのです。一緒に住んでいた義弟も去年結婚して
実家を出ていたので、母の介護は私たち夫婦で行うことになりました。そんなある日、義弟の嫁である恵子さんが私に連絡してきました。かおりさん、お久しぶりです。恵子さん、久しぶりだね。どうかしたの？恵子さんから連絡してくるなんてずいぶん珍しいんじゃない？実は今度の土曜日そちらに行こうと思ってて。うちに？何かあったの？だって旦那の実家だし、たまには行ってもいいですよね。構わないけど、でもお母さんの介護の話が出たとき、恵子さんあんなに実家に来るのを嫌がってたじゃない？絶対に介護なんてしたくないって。そうでしたっけ？まあ介護は絶対に嫌ですけど、ちょっと顔だけでも見に行っておいた方がいいかなって。ああ、安心してくださいね。介護の手伝いなんてしませんから。私が手伝ってもどうせ足手まといになるだけだと思うし。別にそんなこと思わないけど、人手が多いとすごく助かるよ。そんな気を使わなくても私は手伝いませんからね。ああ、そうだ。この前旦那から聞いたんですけど、かおりさんってお母さんと血がつながってないんですね。話聞いてびっくりしましたよ。結婚の時に話さなかった？そんな話聞いてませんよ。この前初めて聞きましたもん。でもすごいですよね。何が？自分と血のつながらない母親の介護をしてあげるなんて、かおりさんのことを尊敬しちゃう。私だったら絶対に無理ですもん。介護の話が出た時、旦那が断ってくれてよかった。弟も自分の奥さんに親の介護をさせたくなかったんじゃない？そうなんですよ。私のことをちゃんと気遣ってくれて、本当にいい旦那でよかったです。そうだね。夫婦仲がいいみたいでよかったよ。あ、そうそう。だから土曜日行きますからね。わかった。お父さんとお母さんにも伝えておくね。そして土曜日、弟夫婦が久しぶりに実家にやってきました。今私たち夫婦は介護のために実家に住んでいるのですが、どうも恵子さんはそのことが気に入らないのか、私と二人きりになったタイミングでニヤニヤしながら言ってきたのです。かおりさんって本当にかわいそうですよね。私がかわいそう？だって、かおりさんがどれだけ母親の介護を頑張っても1円ももらえないんですもんね。どんなに尽くしても遺産の半分はうちの旦那のものだし、なんだか惨めですよね。この家だってもう少ししたら私たちの家になるんですから。今は介護があるからかおりさん夫婦が住んでてもいいんですけど、その時になったらちゃんと私たちに渡してくださいね。ちょっと待って、どういうこと？だから、かおりさんはお母さんの娘って言っても義理の娘なんでしょ？つまりお母さんの遺産は長男である旦那とお父さんで半分ずつに分けられるってことです。いくら頑張って介護しても遺産をもらえないなんてかわいそう。ああ、だからって私は介護を手伝う気なんてありませんからね。お母さんの介護はかおりさん夫婦の役目なんですから。お母さんの介護が終わるまでこの家を預けておきますね。恵子さんがこんなことを言うので、私はあっけに取られてしまいました。恵子さんは宣言通り、この日も全く手伝う気がないようで、忙しく母の介護をしている私をただ眺めているだけでした。そして居心地が悪くなってきたのか、恵子さんは先に帰ってしまいました。私は恵子さんがいなくなったので弟に聞いてみました。ねえ、恵子さんに言ってないの？遺産のこと。遺産のこと？もちろん言ってあるよ。結婚する前に話してあるし、恵子の両親も知ってることだよ。そう、ならいいんだけど。どうも腑に落ちませんでしたが、弟がそう言うならまあいいかと、そんなに気にすることもなく、いつも通りの介護生活が続きました。そして半年後、母が亡くなりました。葬儀も終わり、
私たちが悲しみに暮れていると、突然香織さんが立ち上がり、私に話しかけてきました。会合終わりましたね。というわけで、香織さんたちには早いうちにここから出て行ってもらいますから。私が言ってる意味わかりますよね。遺産は私たち夫婦とお父さんの半分ずつしかありませんから。香織さん夫婦がここに住む権利はありませんよね。恵子さん、ちょっと待って。母の葬儀が終わったばかりだよ。そんな話をすぐにするなんて。葬儀が終わったばかりだから言うんです。このままなあなあにしておくと何が起こるかわかりませんからね。信じられませんでした。なぜ今そんなことを言うの？まるで母が亡くなることを期待し、早く遺産を受け取りたい。そう言っているかのように感じてなりませんでした。そんな恵子さんに腹が立った私は、ついに言ってやることにしました。この際だからはっきり言うけど、もう恵子さんには我慢できない。弟と結婚したばかりの頃は、すごくいい人だと思ってたのに、まさかここまで最低な人だったなんてね。お金が目の前にちらついたら性格も変わるの？何それ？香織さんこそ嫁いびりですか？自分が遺産をもらえないからって八つ当たりしないでください。遺産をもらえないから？その言葉、そのままそっくり返すわ。八つ当たりしてるのは私じゃなくて恵子さんの方でしょ？はあ？何言ってんの？私は遺産がもらえるのにどうして八つ当たりしなきゃいけないのよ。だってそうでしょ？恵子さんたちは遺産をもらえないんだから。はあ？いやいや、何言ってるの？遺産がもらえないのは誰とも血がつながってない香織さんよ。恵子さんたちが結婚する前にも話したと思うけど、私は母と養子縁組してるの。養子縁組ってことは血縁関係がなくても娘ってこと？そうよ。まあ血縁関係がないのは弟も一緒だけどね。でも旦那は長男でしょ？どうして遺産がもらえないのよ。だから結婚する前に言ったでしょ？弟は自分から遺産を放棄したの。養子縁組をしないから遺産もいらないって。ずっと前に家族で話し合った時にそう決まったのよ。それと実家の名義は私になってる。何？待ってよ。名義はお父さんのじゃないの？恵子さん勘違いしてた？この家はもともと母の所有している家だったの。母は私が相続人になるように手続きをしていたのよ。あれ、聞いてなかった？そんな話聞いてないわよ。ねえ、どういうことなの？恵子さんの怒りの矛先は弟に。そして弟は冷静に口を開きました。結婚前にちゃんと話したよ。恵子のご両親の前でも話してる。それでも結婚するって言ったのは恵子だろ？嘘よ。そんなの絶対に嘘。だったら今から電話してご両親に聞いてみればいいだろ？そんな、きっとみんなで私を騙したのね。それに香織さんだけ養子縁組？じゃあ遺産は私たち夫婦じゃなくて香織さん夫婦がもらうってこと？そんなの嫌よ。絶対におかしいわ。恵子さんは次第に声が大きくなり、発狂したようにわめき始めます。すると弟が恵子さんに向かって言いました。いい加減にしろ。母さんが亡くなったばかりなのに、さっきから遺産って、恵子がそんなやつだとは思わなかった。もう恵子とは終わりだな。ちょっと待って。何を言い出すの？遺産は大切なことでしょ？私たちの未来がかかってるのよ。俺は自分から放棄したんだよ。結婚してからこれまで恵子のために頑張って働いてきたのに、少しでも恵子に楽をさせたくて勉強して資格も取ったのに、遺産、金って、もう恵子との未来はないよ。こんなことで離婚なんてダメ。私の両親だって許さないわよ。いいよ、頭下げて説得する。でも、ご両親も傷つくだろうな。娘が葬儀が終わってすぐに遺産の話をしたなんて知ったら。それは。そういうことだから、姉さん。俺は離婚するから。うん。そう言うと弟は
恵子さんを連れて家を出て行きました。急な出来事にあっけに取られてしまいましたが、それから数日後、弟から正式に離婚したと連絡が来ました。そして恵子さんは実家へと戻っていったそうです。遺産をもらえなかった上に離婚までされた恵子さんは相当落ち込んでいるそうです。弟と恵子さんの離婚がこんなにスムーズに成立したのには他にも大きな理由があったそうで、実は結婚後すぐに専業主婦となった恵子さんは日中パチンコに通い詰めていて多額の借金を作っていたよう。ギャンブルで作った借金返済のため母の遺産を狙っていたことが発覚。弟は最近貯金の残高が急激に減っていたことで恵子さんの借金に気づいたらしく、本人にどう切り出そうか迷っていた最中だったとのことでした。その後、母の葬儀でのことや離婚の原因を聞いたご両親は、娘の恵子さんを連れてうちに謝りにやってきました。その時に会った恵子さんは、ちょっと前とはまるで別人のように老け込んでいてびっくりしました。一方、弟はというと、金金間の嫁から解放され、しばらくはのんびりシングル生活を満喫しようと考えているそうです。そして私たち夫婦は、今も父と一緒に3人で平穏に暮らしています。最後までご視聴ありがとうございました。